皆さんこんにちは、トイズトイズのゆうきです。今回はファントミディスティデラックスやファントミリングセットに付属するスペードとクローバーのファントミリングについて紹介していきます。ファントミディスティを使うのはファントミハートココミ、ファントミスペードサキ、ファントミクローバーヨツバの3人で、ファントミディスティデラックスには3人のファントミリングが付属します。それでは早速遊んでいきましょう。ちなみに、ファントミディアルやファントミダイヤ、セーラセットに付属するファントミリングダイヤをかざすと、ファントミ的にあり。こんな感じ。あくまでファントミダイヤの変身アイテムはファントミディアルですからね。むしろちゃんと読み込むことにびっくりしました。というわけで、今回はスペードとクローバーのファントミリングを中心に紹介をしました。ファントミディスティはファントミリングだけではなく、秘密キーも読み込むアイテムなので、そちらについても追って紹介していきたいと思います。それではまた次回会いましょうね。お開き、バイバーイ。